先生は15年いろいろ活動して見えて、よく全部無駄だったみたいなこと言っしゃるじゃないですか。うん、一瞬でもやってよかったなって思う時とはないんですか？ないわけじゃないですけど、無駄だったなと思うのは最初から人間嫌いだから、虚無虚無言うとるぐらいですから、やりきれないままやってるのも、まあ、子供できたりね、まあ、結婚したりいろいろあったからと思うんですけど、やっぱり無駄だと思うようになったのはやっぱり2020年からですね。新で自然派って言われてたの、9割以上は打ってるし、脱原発の9割以上も打つし、マスク大好きだし、今日ね仕事しながらね連絡があったんですよ。くまちゃん鍼灸師だからさ、あれやけど、鍼灸師の大体8、9割は新怖いっていう人ですね、僕が見てる限り。あれ、ビーガンとかって言ってる人がそもそもワッを打ちたがるのかが、ビーガンは肉を食いたくないという人だけであって、本当は自然派とか自然じゃないとか彼らにとって本当はどうでもいいですね。でもなんか無農薬だの、それはね、その自然派の思想と後でくっついただけなんですよ。恐怖に負けてる人々だから、安全性を高めたいっていうことでそういうのを食べる人が増えただけで、アメリカとか向こうの欧米とか行くと必ずオーガニックとかにとらわれてるわけでもないですよ。ビーガンやけど普通の野菜食ってるみたいな、向こうの野菜はもうこっちより安全だからね。日本はだってヨーロッパとかアメリカから入ってきた思想、日本人がアメリカとかヨーロッパにどんだけいじめられたかってことを無視して、そいつらの周りをそのまま丸出しで捨てるっていう段階でおかしいと思わなきゃいけないのに、それを真似してっていうことだから、後からやってきたのも全部混ぜこぜで真似をしてるっていう感じなんで、オーガニックが混ざっちゃってるんですよね。で、動物愛護精神っていう、とにかく受け売りでビーガンやってる人も結構、欧米人がやってるんだから先端だから正しいと思ってやってる人も多いし、動物愛護と地球温暖化と SDGs とか全部ね、あ、全部そうそう、だから向こうがやることを真似するっていうのは基本思想なのよ。ビーガンっていうのは本当奴隷なんだよね。おかしいって自分でも思わないし、ね、いや思わない思わない、それは相手の立場に立ててない彼ら奴隷になりたいっていう心理を気づいてないわけだから、そこの思想から彼らがどう考えてるかって想像を働かせないといけない。正義心は、自分の中の正義心はあるんですよ。その正義心がずれてるかどうかは知らんけど、まあずれてると思うけど、それに基づいてやってるから、やっぱり自分の家庭が大体ダメなやつが多いし、それでしょうがないから動物とかペットとかそういうの可愛いっていう、まあ実際にペット飼ってる人も多いとか、動物愛護でいっぱい保護のね、犬とかさ、猫とか飼ってる人も多いしさ、そういう風になってって、自分の味方が動物で人間は全部クズやっていう深層心理めっちゃ強いからさ、そしたらもう動物食えるわけねえじゃんっていう。それトラウマに負けてんだもんみたいな感じは。でもそれは正義心があるからでしょ。その正義心は押し付けの正義心であり、欧米からコピーしただけで自分はない正義心なんだけど、そこに浸ってそこに所属してないと自分がなくなると思ってるんですよ。自分がなくなると思ってる自分の精神にも気づいてない。それを言ったらね、とても切れてくれるから、とても切れてくれるから、あ、やばい、また針で刺しちゃったよっていう、もうコメント欄がね荒れるわけですよ。でコメント欄荒れるたびに、ほら見ろみたいな、うん、なんか先生